はい、というわけでどうもマルトラです。今回はジャンプチなんですけども、今日は決闘やっていこうかなと思いまして、今週の特別ルール何もなしというわけで腕っぷし勝負なんですけども、今日使っていくパーティー、こちらというわけで、なかなかの自信作、攻撃力ダウンパーティーですね。僕はね、外役が大好きなんですよ。そしてその外役代表デバフ、このデバフね、なんとか決闘で活かせへんかなと思って練りに練ったパーティーです。ネタパですね。はい、ガチパでもなんでもなくネタパなんですが、最近作ったネタパの中では一番自信がありますね。まず手塚部長1枠目にぶち込んでバフ吸収します。でクラマモードになると、これ僕多分決闘の動画初めて登場かな、初登場なんですけども、デバフついてるんですよね。そこでデバフしながら、友情2個で、攻撃力バフ回2個積んで、イタチ、このイタチもデバフなんですよ。そしてなじみさんにてまたデバフ付与さして、攻撃バフ回2つ、んでラスト、団長でまくる、レジェンドはみんなが大好き千論で 30% デバフ、外役の極み。さあ、というわけでやっていきましょうか。よろしくお願いします。というわけで、デバフと決闘っていうのは相性がすこぶる悪いんですよね。これどういうことかというと、イベントでは、例えばこのクラマモードをなるとデバフ 10% つくんですけども、2個割一気にした場合、それかける2が確か入るんやったかな。まあ、とにかく重複するんですよ。ただしかし、決闘では重複しないので、いくら割ったとて、クラマモードのデバフは 10% で固定されているんですよ。そこが何とも言えない状況なんですが、じゃあ、量で攻めたったらええじゃないか。というわけでできたパーティーです。見ていただこうかなと思うんですけども、必殺ダメアップ解除、これ積んでません。はい。これなんでかっていうと、積む意味がないからですね。攻撃力を1にしてしまえば、そんなもん関係ないんですよね。いくら、必殺ダメ1万パーアップされてたとて、攻撃力が1やったらもう1なんですよ。で、ここに関しては、剣心発動されていきましたけども、ちょっと待ってや、着地地点整えていきたいんですけども、ここで割って、シェンロン発動できたら激アツやったんですけども、ここ、遊んで着地地点がゴミ悪いというわけで、まあこれはしゃあないんですけども、よいしょ、4つ割とダメージ以下ほどというわけで、ここ剣心か。まあダメージは全然食らわないんですが、火ダメバフ入んのうっとし、そんで相手さんザリン積んでんのか。なるほど、もう剣心という択はなかったな。最近使ってる人全くいないんで、ちょっとここ舐めてましたね。相手さんここ4つ割というわけでありがたき幸せ。まあ攻撃力アップこっちしか積んでないんで、必殺ダメアップは積んでないんで、まあいいんですけども、そんでここに関してはまあこんな感じで、バフ回等々積んでシェンロン発動していきまして、相手さんのバフ今何パーですか。はい、マイナス16%ですわ。ありがたき幸せ。ここでまた、ちょっとしたバフ積んでいくんですけども、まあまあ耐久されておりますね。はい、ダメージ全然出ない、素晴らしい。そんでもって、いやー、剣心なんで使ってんねんお前。限定剣心とかいうタクなかったから、ザリン2枠目とか3枠目に積んでなかったんですけども、これ積んだ方がいいんかな。剣心使ってる人、火ダメアップ使ってる人最近いいひんので、そこ
全くなくしていたんですけども、ここに関してはようやくザリン発動していきまして、ゴンキル使っていきながらの、ぶち割っていくんですが、着地は、まあそっちでええかな。そんでもう一度シェンロン発動していきまして、これでバフ何パーマイナスですか。はい、マイナス 112% というわけで、相手さんのバフが実質 16% ですね。ありがとうございます。こういうパーティーですね。必殺5個割ダメージいかほどでしょうかっていう感じなんですけども、団長、あーこれ耐久できる、あーこれ厳しい。2枠目が限定剣心じゃなくて、限定ローやったら買ってましたね。まあこんな感じのパーティーですね。面白ないこのパーティー。結構噛み合ったらね、バフもマイナスになるんですよね。さあよろしくお願いしますというわけで、まあ属性相性等々はまあ頑張っている方かな。1枠目相手さん攻撃バフ、おーペインとかいう餌積んでくれとるやんけお前、黒毛和牛ありがとう。ここで 80% 吸えんのは激うまですね。ほんでこれ1枠目で割るパターンのやつか、1個割のムーブか、まあいいんじゃないかなと思います。攻撃バフまあされないのはいいんじゃないかな。必殺ダメに関してはもうどんどんやってちょうだい。僕が欲しいのは攻撃力アップ、ただそれだけなんで。で相手さんのバフがねちょっとね意味わからん状況なんですよね。ここ先行取ってしまっているんでね、ここ高校やったら物ごっつ嬉しかったんですけども、まあ友情全発動でいいかなこれに関しては。まあ、ぶち割っていきまして、の、おんでもって、まあ、柱間さん発動しときましょうかね。ちょっとバフしながらっていうムーブって、リボーンか。まあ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 、全然いいんじゃないかなと思われる。そんで、相手さんも、僕を習ってウルカ使っとるんですけど、まあ、これはいいんじゃないかなと思われる。で、リボーン。まあ全然全然大丈夫。次またバフ2個解除できるんで、でここで必殺割れなかったと。割られなかった、めっちゃいいな。なじみさん発動していきながらの、ときこさん発動していきましてバフ回、そんで、受話器先輩でバフ回積んでいくと。でシェンロン発動していきまして、ここで相手さんのバフがもうクッソマイナス 48% マイナス、これは気持ちいいね。そんで、ここ3つ割りと素晴らしいの。何今の見た、ジャマプチ君必殺を避けんのがうまいね。バーゲンセールのお母さんのごとくありがたき幸せなんですけども、ここで必殺6個割り、全然ダメージ出ません、ありがとう。こんだけ必殺ダメアップされて弱点属性なのにもかかわらず全然ダメージ出ませんでした。これが害悪の極みですね。ありがたき幸せというわけで、もう一回シェンロン発動できるな。 OK、 素晴らしい、発動していきまして、最終バフなんぼでしょうかっていう感じなんですけども、はい、マイナス 40%! 勝ち確、圧倒的勝利を刻めるんじゃないかなと思いますね。あ、ここでランボさんと、ランボさんとまあ必殺等々積んでくる感じか。まあ普通やったらここ、多分負けるんじゃないかな。逆襲義勇さんってまあまあ一体の、で、ここ2個割り。ただしかしダメージご覧なさいよ。このカスダメなんですよね。気持ちよすぎる。最近ね、デバフ付きの友情が結構多いんですよね。このなじみさんやったり。あー、止まってくれよ。このパーティーのね、苦手なんはね、体力パーティーなんですよ。あの体力パーティーはいくらデバフされても意味ないんで、
このパーティー来てしまったら僕デスノートですわ。さすがに厳しいんとちゃうかな。というかもう2枠目弱点属性取られてる時点でもう厳しいんじゃないかなと、そう思うんですけども、まあ、手塚部長も謎割りしていきまして、まあ、黒発動していきまして、まあ、全部発動でいいかな。特にやることも何もないんで、友情全発動していきまして、着地右下がええんですけども、あ、どっちみち割れるな、素晴らしい。こってここ弱体化貼られたら負けるわ。あ、一応貼られなかったけども、トリコで何個あり、これ5個あり6個ありぐらい。あ、死にさらしたんちゃう。嘘。2枠目で死んだ。トリコってこんなダメージ入んの。キモ。弱体化とか積まれなくても噛み合ったらあんな入るんや。今のはちょっと逆にいいもん見せてもらったな。2枠目で忖度ちゃうのにクソぶっぱ。あー、悪夢が蘇っているんじゃないかなと思うんですけども、ただ今回の友情技等と3枠ぶっぱっぽいんですが、トリコのダメージは全然出ないんじゃないかなと思うんですが、いかほどでしょうかっていう感じで、ここはまあありがたくバフは頂戴していきまして、ここの2個割もまあ恐ろしいけども、さっきの見たら限定トリコで割られへんよりかはマシになってるんじゃないかなと思いますね。まあバフも吸っていきまして、よいしょと、100万。さすがに、あー、なるほど、耐久パーティーか。ならよかった。なら、死ぬことはないんじゃないかなと思いますね。3枠目で死ぬこともおそらくないと思うねんけどな。この感じやったらどうでしょうかっていう感じなんですけども。ここに関しては黒最後の一つの、ハート変換していきまして、着地がちょっと悪いんですが、まあこれはしゃあないな。発動する意味がねえな。なるほど、まあでもやることないんで発動しときましょうかね。はいと、まあ、ちょっとしたバフも、できるんでと。はいと、ダメージいかほどなんですけど、まあ全然食らわんかな。まあ全然いい、全然いい、全然いい。ただ今回高校取っているんで、ゴンキルに見て僕の邪魔プチくん。あ、んでザリンか。ザリンか。まあしゃあないな、これに関しては。うん、まあいいんじゃないかなと思われる。5個割。ここの5個割、チート切って、ついもんがあるんじゃないかなと、僕はそう思うんですが、いかほどでしょうかっていう感じで、シェンロン発動していきまして、相手さんのバフはマイナス58と気持ちいいのが見ているんですけども、ここはね、相手さん5個ありやろ、まあぶち割っていきまして、うーん、まあぶち割っていきまして、でよしと、スバラです。ここでもう一回シェンロン発動できるのは気持ちいいね。そんで相手さんのバフがマイナス 88% これはおもろいな。うーん、でもって相手さん必殺5個やろ。まあ絶対に死ぬことはない、ここで。はいと、うーん、でもって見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 て、あの限定ジョルノのゴミ火力、これなんですよね。ものすごく気持ちいいんですけども、ラストでもう一回レジェンド発動できたら
激アツなんですが、いかほどでしょうかっていう感じで、まあ、こっちもデバフされていきまして、上書きしてほしくないね。必殺。頼んます。オッケー、素晴らしい。ここザリン発動していきまして、ワンチャンもう一回レジェンド発動できるくねえか。着地地点そこでしょ？ワンチャンもう一回できる。あー、ここできたら面白かったのに。でもマイナス 116%。100% 勝ちました。これは耐久勝ちできたんじゃないかなと思うんですが、いかほどというわけ。さすがにまくられへん。はい、カスダメ。気持ちよすぎるわ。さあ、というわけでラスト1回頑張っていこうかなと思います。このパーティーめっちゃ良くない？なんかほんま最近組んだパーティーの中で一番なんか未来を感じるというか、ガチパいろいろ含めて一番なんか面白いパーティーができたんじゃないかなと思うんですけども、ここ2個割りしてしまうな。うまいことパッチ。あー、なんだかんだ2個割り。いやー、ここの2個割りキモいね。バフは一応吸えるんで、まあ吸っていきましょうかね。ここの2個割りはちょっと効いてないなぁ。まあ一応、シェンロンがなんか知らんけど溜まったんで、まあ2枠目でバフ回できるっていうことを考えたら、まあいいっちゃいいんですけども。はいと、ああ、割るか。ここ割る？ここで割られんのはちょっと鬱陶しいもんがありますね。まあ一応バフは吸収ありがたくしていきまして、オンでもって、あっと、まさかのハートがないというゴミ状況、オツですね。ただしかしうまいこと繋がっているんでいいんじゃないかなと思います。都市発動していきまして、あっと、もう何もかもが噛み合っていないんですけども、まあこれはしゃあないな。さすがにしゃあないもんがあるんじゃないかなと思います。ぶち割っていきましてと、はいと、ほんでここに関してはまあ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 バフ回等々される婦人か。3枠目エンデバーなんで、ここで割られへん。ああ割られんな。うまいことつながるわ。うーん、まあしゃあないな、これに関しては。1,2,3 個割りと、必殺3個割り。まあ、相手さんの攻撃力バフ、まあ、2個。なので、2枠目でバフ買いできるんで、これもいいんじゃないかなと思われます。上書きされたか。ここの上書きはちょっと厄介ですね、ものすごく。ときこさん等々発動していきまして、これは先にバフ買いしたいかへんかったら飽きませんね。で、ここ、上からエンデバーに殴られるんで、バフ回じゃなくて、この、イタチのバフは残るんで、だからまあ、いいんじゃないかなと思われます。まあ、バフ回等々されていきまして、と、1個割ダメージ以下ほどなんですけども、全然食らわん。お互いともに全然食らわんと、相手さんの、あれ？HP が4枠目にてフル満タンというわけでね、どういう状況でしょうか、これに関しては。ほんでもって、シェンロン発動していきまして、ぶち割っていくんですけど、もう一回シェンロンはさすがに無理やな。どう頑張っても無理ですね。あいつさんバフは、まあでもそれでもマイナス 40%。これは気持ちいいもんが、入るんじゃないかなと思う。で、今回先行じゃなくて、先行なんで、上から逆襲、そんで相手さんの HP がフル満タンなんで、フル満タン逆襲。これ怖いもん何もないです。んで、バフも全然ない。ただ、火力的に勝てるかな？いかほど？まあ全然くらい。頼む団長！あー、全く火力なかった。